んにちは、黒助です。今回はゼファー7版のキャブの同調をやってみたいと思います。このゼファーはですね、長年雨ざらしで放置されてしまっていて、まあ、サビサビの鉄くず状態だったものを譲り受けて少しずつレストアを進めているものなんですけれども、まだキャブは触ったことないんですよね。一回オーバーフローを起こしてそれを修理したぐらいで、セッティングとか全然、触ったことがないので、まず手始めに同調を取ってみたいと思います。キャブのインマニュアルについている負圧のホースを外します。で、代わりにここにバキュームゲージをつないでいきます。調整のためにガソリンタンクを外してしまうので、代わりにプラスチックの容器にガソリンを入れてホースで供給します。順番を間違えないようにバキュームゲージにホースをつないでいきます。4連の丸メーターってめちゃめちゃかっこいいですよね。インテリアとしても飾っておきたくなるぐらいです。年に1回使うかどうかぐらいのものなので、昔から欲しかったんですけどなかなか一歩が踏み出せずにいました。ですけど静岡 DL8 局が最近購入されて、もう自分は使い終わってしばらく使わないんで貸してあげるよということで、ご好意で貸していただきました。ありがとうございます。エンジンをかけてからバルブを開けて針が触れるようにしていきます。バルブを締め込んでいって針がかすかに触れるぐらいのところに調整します。ピタッと針が止まるまで締め込んでしまうと毎回測定値が変わってしまって正確に測れないので、わずかに触れるぐらいのところに合わせるのがポイントです。はい、調整前はこんな感じです。結構ばらついてますね。最初に1番2番の調整をしていきます。調整ネジを締め込んでいくと片方が下がってもう片方が上がるというシーソーのような動きをします。緩めていくとその逆の動きになります。1番2番がピタッと揃うところに合わせてやります。続いて3番4番も同じように調整していきます。最後に2番と3番の間の調整ネジを回して4気筒のバランスを取ってやります。こんな感じで無事に同調が取れました。いや、初めてねやったんですけれども面白かったです。最初ねばらついてた4連のねバキュームゲージが、調整していくうちにこう針がピタッとね4つ揃っていくのを見るのは非常にね気持ちいいですね。で、何よりね乗った感じがすごいスムーズになりました。
最初ね、調整前は、回転もばらついてたりとか吹き上がりがあんまりスムーズじゃなかったりしたんですけれども、調整後はね、非常に気持ちよく吹き上がるようになりました。本当はビフォーアフターの動画もいろいろ撮ったんですけれども、残念ながらですね、動画だと全然違いがわからないので、出しませんでしたけれども、乗った感じはね、明らかにスムーズになって乗りやすくなりました。気持ちよくね、回るようになりました。で、これで無事に今同調が取れましたので、もう一つ、キャブをいじる前の準備として、こちら、憧れのですね、空燃費計を買ってしまいましたので、次回はこれを取り付けて、でひとまず現状把握ということで、このままの状態で測定をしてみたいと思います。